プロスペース、皆さんこんにちは。サウザキチャンネルプロスピエースのお時間です。皆さん日頃のサウチェック、プロ野球情報、野球情報も含めて、こちらプロスピエース動画もぜひ皆さんお楽しみください。前回はですね、コナミさんのオールスター e ベースボールパワープロシリーズっていうのをね、解説させていただきましたけども、この、11月ぐらいからかけて今年はですね e ベースボール大会がですね、プロスピエース大会ということで、12球団の選抜から、殺撃がロッテの監督になりまして、皆さんと一緒に戦って優勝を目指したいと思います。ということでね、ここからなんか面接とかまたいろいろあって、誰がね代表になってくるかも分かりませんけども、まあロッテファンでね、プロスピエース愛好家ゆきがもめさん頑張ってますね。2位でしたね。天竺所属らしいですね。天竺結構通ってるらしいですね、所属ね。ということでね、頑張ってください。同じチームになれるより、まあ同じチームになると思いますけどね、もっと腕を磨けて優勝いきますよ。ちなみにですね、佐々木もオンライン予選監督なのに参加しました。なんと参加して、ソフトバンク優勢で参加しました。なぜなら他のチームメンバー揃わないです、残念ながら。ソフトバンク純正に参加してですね、なんと25,000円、イエーイ、見事25,000円です。いろいろ見るとね、リップさんとかも含めて、いろいろ見ると100試合以上やってるじゃないですか。そんなにやるちょっと時間ないです。きっちりアイテム報酬だけもらってですね、それで終わりました。そんな1週間ずっとやって、毎日10試合以上やんないといけないですもんね、最低でも。ちょっとそんな時間なくて、総チェックもしながらやるの無理でした。だから25,000円です。予選落ち、残念。でも監督で1位目指します。ロッテ純正で予選通過して、皆さんここからもね、しっかり勝ち上がって佐々木と一緒に全国制覇目指しましょう。はい、ということで今日行くのはですね、こちらです。じゃじゃん、2900万ダウンロード記念10連福袋、お一人様5回限り、購入2回目で、2021年シリーズ2の選手1人で、3回目5回目で自チーム確定ということでね、こちらやっていきましょう。さあそれではまずは1回目ね、レッツゴー。さあ誰が来るのかってね、1回目から来てほしいですよね。なんかクルさんとかお金とか見てたら来てんだけどね。ノーマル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 、全部ノーマルで来るパターン、全部ノーマルで来るパターン、これいきなり飛びもしないからのデラロス、秋吉、浅村からの日村からの山本からの菅野からの B からの B からの A シュート、よし。じゃあ2回目、これシリーズ2ね、確定ですから、しっかりね。誰かな、使えるの欲しいね、使えるの。大野とかね、中日の菅野とかね、欲しいよね。さあ楽天の孫もいいらしいんだよね。カモン、飛びもせず、これ確定だよね、確定なのに飛びもせず。川野頑張れ、バッお、いいよ、山の上、エドワード来い、サンス、おチリゾーン、お、2枚引き、2枚引き、大抜きが今年頑張ってる、大抜き、オッケー、2枚引き、サンズ、シリーズ1だったけどね、まあ、サンズはこの後で非常にちょポイントがアップしてない時、狙っていこう。さあ、3回目、G チーム確定、ね、巨人で行ってますから、菅野が、菅野、吉川、中川、戸郷、だからね、吉川は用事ない、一番欲しいのは菅野、あと中川、戸郷でもいい、このね、4分の3でいいっていうね、ところが、やっぱりね、ジャイアンツの熱いところ。さあ、これ、大野も欲しかったんだけどね。でもやっぱ4分の1になっちゃったんで、ね、カモン。さあ、吉川以外、セカンドはいるから、なぜなら。電波あり、お、みんな、電波あり。今は、石川、石山、ビエラ、おい、足上げ、振り上げ、どかし。おい、おい、電波あり。なかなかけえへんな。おい、めっちゃ、わっ、ここ、オッケー。戸郷いいね。戸郷いっぱい持ってるからね。
を極めにできる。さあ続いて4回目、ここでももう一人来た、でかいよね。さあレッツゴー。なんかあんまりなる確定の時もそうだけど何も来ないね。さあ来るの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 、なしよ。電波あり、誰もわかんないけどいいよ。中が、おー、中がいいね。お前、電波あり、無線機、エスコバ、跳躍、着、来る、来い。あー、飛ばちゃう。さあ、5回目、最後、確定です。さあ、最後、5回目。ね。ジャイアンツで。お、いいね。おー、久しぶり。久しぶり、幸子、挑戦でこう。わ、2枚引きか2枚引きか2枚引きか、あ、これで、は、確かあれだよね。あの、カブリーがないんだよ。だから、東郷渡んないから、3分の2だ。菅野、菅野。最悪、中川。菅野、菅野。最悪、中川。吉川は用事ない。俺のチームには。2枚引きか、お、来た、クリ。あー、シリーズ1じゃん。誰だ、シリーズワンじゃん。さあここで最後菅野を切ればもう OK よ。菅野、菅野、菅野、中川。まあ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 いいでしょう。本当は菅野が欲しかったけど、まあまあまあ最低限でもね、栗とサンズのシリーズワンだけど、だから S5 枚当たったからね。じゃあここでね、追加運向いてるのかどうか。前回はねゴールド契約で S でバックったんで、今回もこのゴールド契約書10枚でレッツゴー、レッツゴー。これでシリーズ2来たみたいな、ね、これは何もないか、さすがにこれは何もないか。まあ医療遠藤三島塩見杉谷井口今村内川塩見、まあ何もない。10番レッツゴー、 S 来てくれ。これでシリーズ2の S が来たらもう今日神回よ。さあ来い、お、チャンスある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 。終わってきて、うわっ、斜め割れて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 割らない、割らない。まずこれ A は確定か、いい A が来てほしいね。それだったらもう最後ね、まあまあ来なかったけどね。今あの特訓とかやってる大事だからね。さあ続いてですね、ちょっともう時間が切れそうな、これで今持ってるパンでパワースリーポイントクラブで交換したジチーフです。もうちょっとしたらやるから、あの契約書まずターニングポイントチャレンジ、これ結構ね持ってるのよ。ジチーフ 30% スピリーグ買えますね。でこの総選挙のやつも持ってるし、これ一応やっとこう。フランチャイズプレイヤーね、誰が来るか、誰がいいのかな。まあ誰でもいいかな。大國雄太でもくれないかな。さあレッツゴー、これでちょっとやろう。さあ誰かな、ちょっとね、ロッテアイ出して大國雄太もらっとこう。阿部、今年頑張んないとヤバいよ。プレイヤーで俺が挙げた選手だね。これで皆さん最後ゴールド契約書10枚でお別れでございます。さあ当たるのかどうか、レッツゴー、カモン、プラトム、カモン、これは、お、割れ、原樹里、お、いいピッチングしてたよ。シュートスライダーで、お、もう一回井口、なんかコース長すぎていい感じじゃない。ということで皆さん、今日も良い一日でしたか。まだ残り少ない今日の時間をハーバーナイスデー。